FM 那覇をお聞きの皆様、こんにちは。6月14日水曜日午後2時になりました。高知和歌の沖縄ブレイブス、沖縄から世界へ。この番組は沖縄の元気が世界の元気をテーマに、私が仕事の中で感じたことや経験から学んだこと、気になる本や好きな曲を紹介しちゃおうという番組です。皆さんにとって元気と勇気のきっかけになってくれればいいなと思っています。今日は FM 那覇沖江通りのスタジオから生放送でお送りしております。今日はですね、ゲストに糖質制限料理講師の比嘉直子さんにお越しいただいてます。はい、そしてですね、今日は、まさよちゃんと3人で糖質制限をテーマに、この後またいろいろお話をしたいと思ってます。直子さん、まさよちゃん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。番組へのメッセージもお待ちしています。メールアドレスは数字で 780@fmnaha.jp 780@fmnaha.jp までお送りください。件名に沖縄ブレイブスとご記入ください。この番組は FM 那覇のホームページからツイキャス、ユーストリームで配信していますので、インターネットがつながる方はぜひそちらからもご覧いただきたいと思います。コメントの方もお待ちしています。この番組はあなたの輝く未来をお約束、不動産の有限会社エナジーと、健康づくりのパートナーイオン那覇隣宮城整骨院、ヒーリングアロマ沖縄の提供でお送りいたします。早速ですが、ここで曲をご紹介したいと思います。テイラー・スウィフトで Shake It Off。改めまして、こんにちは、高知和歌です。今日は6月14日水曜日、第31回目の放送となります。私はヒーリングアロマ沖縄代表、個人サロンを経営して7年、普段はアロマを使ったカウンセリング、リバースセッション、トリートメント、ヒューマンデザインのセッションをしています。早速ですが、今日はゲストに糖質制限料理講師の比嘉直子さんにお越しいただいてます。直子さん、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そして今日はまさよちゃん、はい、ね、あの糖質制限ということをね、はい、今日はテーマにいろいろ直子さんに聞いちゃいましょうかね。はい、直子さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、あの私の番組では毎回アロマを実は選んでもらって、あの匂いをね嗅ぎながら、はいはい、トークをいつも進めてるんですけど、はいはい、早速選んでいただいた、直子さんに選んでいただいたアロマはこれですね。はい、ヤングリビング社の、トランスフォーメーションというねアロマをパッと取っていただきましたよ今日は。はい、ちなみにもう全て あのアロマにテーマがあって、その時必要なものを選ぶと言われていまして、直子さんが選んだテーマ読み上げていいですか。はい、ネガティブな信念を高揚した考え方に置き換える能力を与える、そして新しい思考パターンを活性化させることで行動、感情、そして心構えを変えていくことは可能ですよというね、うん、テーマなんですよ、直子さん。やっぱり、ね、直感で選んだかもしれない。今ね、私の人生においてね、それがすごい課題になってますから、はい、
あ、そう、あの自分の思考を変えなきゃいけないとか、物の見方をね、ちょっと捉え方を変えなきゃいけないとか、うん、あのそういうステージに今来てるなっていう感じだったので、はい、ちょっとねそれを読んでもらった時にね鳥肌が立ちました。はい、あの私のところでですね、接種を受ける方は皆さん毎回鳥肌立ってますけどね、風邪気味じゃなくて、はい、あの風邪じゃない鳥肌ですね。あの必要なね、もうぴったりなものなのかなと思うんですけども、スイちゃんは今日は、ね、はい、何を選んでますか。私は今日はワイエルジョイを選びました。あ、ジョイ、はい、もう自分もハッピーに、はい、またね自分の周りにも喜びの波動を広げていくというね、あの今日はじゃあこの香りをまた嗅ぎながら、はい、あの私はねちょっと2人からの2人の香りをまた嗅ぎながら、はい、今日は、はい、あの進めていきたいなと思ってるんですけど、はい、なおこさん、はい、あの早速ですけどね、ちょっと自己紹介をまず簡単にお願いしてもよろしいですか。はい、八重瀬町の方から来ました、はい、基本は野菜農家の、お母さんです、うん、で、あの今糖質制限のお料理教室を、あの講師として立たせてもらっている一つの理由というのがですね、あの1年半前、体重は98キロの糖尿病らしき症状が1年ほど続いておりまして、そこで、メック食というのを入り口に、うん、糖質制限、ケトン体体質を作ると、ね、食事制限で、糖尿病が完治するよとか、ダイエットも成功するよとかっていう、まあ、その SNS で見て、いろいろ勉強していろんなお医者さんとつながって今、1年で体重35キロの減量成功。すごい、すごいでしょ。もうね、小学校、ね、4年5年生の子が私の体から一人いなくなったわけだから一人分ですね。本当だよね。うん、いやもう衝撃なんですけど。衝撃なんです。はい、でね、若井さんにも見せたと思うんですけど、はい、あの私もビフォーの写真、はい、恐ろしかったでしょ。泣く子も黙る写真ですから。もう別人でした、うん、孫さん。すごいです。38キロ落ちるとこんなに変わるんですね、うん、っていう。1年で35キロで今1年と半年経って、うん、プラス3キロの38キロの減量成功って形なんですけど、はい、あのね、苦じゃないんですよ。ダイエットってみんな普通苦でしょ、はい、私も以前までやってたそのダイエットっていうのは、うん、苦で半年で23キロ痩せたんだけど、うん、結局そのもうこんなのやってらんないってブチって切れた瞬間に、うん、半年で30キロ太ってしまって7キロプラスのリバウンド。いやいや、みんなね、うん、あのそういう経験あると思いますよ、うん、ほとんどの方がみんなって言うとちょっとね間違っちゃったけどほとんどの方が経験あると思います、うん、そうなんです、はい、私も含め、それをあの無理なく楽しくできるんだよ、はい、この糖質制限のダイエットは、うん、ケトン体にすると体が健康になるんだよっていうのをあの今日発信できたらなと思って、うん、あのお邪魔させてもらいました。いやーすごいね、もう今日は本当に、はい、ありがたいなって思ってるんですけど、あの実はね、うん、あの先週ね、直子さんが主催して、はい、あのくださったお料理教室、うん、糖質制限の料理教室にちょっと私も、はい、あの行かせていただいて、うん、そこで直子さんのこのね、さっきあのお話しされてた写真を見せてもらってみたいな。え、同じ人みたいな。あとね、あれ男だから。いや、ね、本当でも言われないとご本人ってわからないぐらいの変化ですよね。そうで、そうで、そこでね、私がまたね、あの、うん、料理もね、またこの後ね、お話また直子さんから聞けると思うんですけど、お料理にも感動したんだけど、実はそこで男、糖尿病というね、病気が改善したという方たちが、はい、こう何名かいらした時に、すごいなって思ったんですよ。あ、本当にこういうふうにやっぱ食べ物ってすごい大事だなって思って、うん、 そうですね、そういったね、やっぱすごいものを、もうぜひねラジオで発信してくださいって言ってね、今日はあの、はいはい、本当お越しいただいたんですけど ね、あ、じゃあ普段はどういう活動をされていらっしゃるんですか。普段はですね、あの今、私の方で活動しているのが7月30日にですね、はい、国立劇場沖縄で、ぬち薬医療講演会っていうのをやることになっております、はい、で、その講演会のチラシとかポスターを貼ってくれるところをお願いしたりとかですね、まあなんて言うんだろう、こう今糖尿病で苦しんでる、痩せたいけど痩せられない、うん、不妊治療だったり、うん、がん治療だったり、うん、自分の子供がどうしても学校で注意されてる多動症、うん、学習症、うん、障害とか、あと子供の糖尿病とか、うん、こういうものをですね、噛み砕いてきちんと説明してくれるこの医師3人が、はい、あ、すみません、医師は2人で1人はですね、塾長なんですよ。でこの塾長なんですけれども、自分の塾で糖質制限のご飯を作って、うん、塾生にみんなにあげるんですよ。子どもたちにも糖質制限させてるの、
で、ね、今まで例えば特殊学級、特別学級にいた子たちが、大学まで行けたとか、落ち着きを取り戻したとか、そういったエビデンスをたくさん作り上げたこの西島学先生っていう先生も、今回講演にいらっしゃってくれます。で、まあ、今回、ね、3名の先生がいるんですけれども、はい、この宗田先生という先生と三島先生はですね、実はもともと糖尿病2型の先生で、はい、ご自身もなんです。でこの先生もやはり糖質制限で糖尿病完治っていう形まで至ってる先生なんですね。まあ、そういうね熱い思いの先生がね3名集まって、国立劇場沖縄の方で、はい、講演をしてくださいます。なるほど。目から鱗ですから。この先生方は今県外の方で、はい、にあるんですか、この病院に、はい、お勤めなんですか。はい、一人はですね、はい、南部特殊会病院小児科部長の今西先生って言って、うん、沖縄県内で活動されてます、はい、で2人の先生は、千葉県とか鹿児島、うん、あと、東京に行ったり来たりという形で活動されてるんですが、この今西先生もすんごいこのお医者様になるまでの間のストーリーが素晴らしくて、33歳までエンジニアの先生、エンジニアだったんですね、はい、で、すごいあることをきっかけ、もう私もその話を聞いた時にも泣きながら聞くような感じなんですけど、きっかけで33歳で医大に入って42歳で医師になったんです。すごい、ね、それだけ聞いてもすごいですよ ね、 すごい方ですね。その内容をですね、多分今喋ったら私泣くと思いますので、多分鼻も詰まってツイキャスとか見れなくなるからぜひ講演会に来て、その今西先生のこの医者になるまでのストーリーをですね、それも聞いていただきたい。なるほど。とても素晴らしいお医者さんです。講演会ではそういった糖質制限のお話なんかっていうのもまたたくさん聞けるということで、はい、なるほど。じゃあ、なおこさんはそういった活動も一緒にされてらっしゃるんですか。はい、はい、そうです。講演活動とか、お料理教室とかですね、もともとの主は野菜農家ですから、畑で畑ごもりしてますから、ね、きゅうり取ってオクラ取ってゴーヤ取ってます、じゃあ普段はそういったね、の農家で、はい、農家で、野菜もね、野菜を相手にそう野菜にと喋ってますから私はい、でまたご自身の体験、はいはい、1年間で、減量したという体験から、またそういった活動もされてらっしゃるということなんですね、はい、でもそう考えると人のつながりってすごいですよね。すごい縁ですね。縁ですよね。出会いですね。ねえ、やっぱこうやってね、私も先週行ってなければこの出会いはないし、はい、また先週誘ってくださったね、はい、方もその方と出会ってなければ、ね、このつながりはないっていう ね、 ね、本当にすごいなって思ってるんですけど、まさに出会いを生かせばブハッと人生が開けるじゃないけど、開けますよね、本当にありがたいなって日々、思ってますけど、ちょっとねこの出会いというところから、はい、実はね、このね私の番組に9月なんですけどね、ゲストでですね、元チェッカーズのユージさん、すごいユージさんがベーシストのね、ユージさんが来てくださるということで、これもまた出会いですよね。もうなんかこう人の本当出会いってね、すごいなって、私もね、こんな私の番組なんかに来てもらっていいんですかってもう再確認しましたけどね、大丈夫ですみたいな感じですぐお返事いただいて、本当にこうね、一人一人のねこう出会いを、また縁をね大事にしながら行こうというふうにまたね思ってる今日この頃なんですが、ここでねちょっと一曲、ちょっとまた曲を紹介させていただきたいんですけど、今ねチェッカーズのねお話をさせてもらったんですけど、私たちね、直子さん、昭和の人にはねチェッカーズって知らない人いないですよね。ないですよ。私も知ってますよ。藤井フミヤと結婚したかったからかっこいいですよ ね、 もうそういうね、もう本当にもうチェッカーズっていうのはね、テレビをつければね、もう曲が流れてるっていう、そんな時代の私たちですけども、今日お聴きいただくのは、チェッカーズ、I love you さよならという曲ですけどね、今度9月にいらっしゃるこの大戸裕二さんが、作曲してくださったという曲でですね、ご紹介したいと思います、I love you さよなら。アネッタイ・ラディオ・ FM ・ナハ。
きいただいた曲は、チェッカーズで I love you さよなら。はい、ね、なんか懐かしい曲ですね。懐かしい。はい、じゃあ早速ですけど、また直子さん、はい、いろんなことを今日お話伺いたいんですけど、はい、まずね、この、さっきね、こう1年間でマイナス35キロというお話を、していただいたんですけども、はい、こうダイエットをしようと思ったきっかけ、っていうのは何かあったんですか？ですね、やっぱりその98キロまで体重が上がった時に、はい、糖尿病らしき症状が1年ぐらい続いてまして、うん、夜中に、うん、すごい喉乾くんですよ、ものすごい。で、おトイレに行くんですけど、おトイレに行ってまたお布団について5分もしないうちにまた行きたいって言って、2度目のトイレ行った時も量はね、ものすごいんですよ。すぐ出るからあれなのかなと思うけど、量はね、すごい、行くたんびに。それがだいたい朝の3時とか4時ぐらいまで続いたり、あとね、異常なぐらい の、 生理痛、トイレも夜中こう立っていこうとするとやっぱ子宮に力が入るでしょ。そうするとね、もう歩けなくなって倒れ込んで、はってトイレに行くような状態で、で出血量もものすごくおかしいなと思って、婦人科に行った時に、子宮筋腫はあるんだけど、子宮内膜、子宮筋腫自体は小さかったんですよ、手術するほどではないって。ただその子宮内膜にその筋腫が食い込んじゃってるから、出血がひどい、これ以上筋腫が大きくなるようだと、もう手術をしなきゃいけませんよっていう感じで先生に言われて、これはいくらなんでもね、糖質制限では治らないだろうなと思ったんですよ。でもところがどっこい、糖質制限を始めて1ヶ月もしないうちに、1ヶ月ぐらい経ってからかな、初めての生理が来た時に、量も減って生理痛がなかったの、全く。でそれを他のね、先生に聞いたら、多分ね、お肉、基本的に私が食べる主食としてるのはお肉だったので、お肉をたくさん食べることで、女性が不足してる鉄分が補えたんだよ。だからね、ホルモンバランスが整ったから、出血量も止まったし、生理痛も治ったんじゃないって。女性は鉄分がものすごく不足してるんだよ。だから直子さんがこの糖質制限を肉食に変えたことで改善されたんだよっていう形で言われたんですよね。すごいね。私今質問の趣旨に合ってました？いや、でもダイエットをしようとね、思ったきっかけっていうね。きっかけはもうあれですね、見た目も悪いし、糖尿病だった、らしか症状だったっていうのが、症状が苦しいですよね、とっても大変な。でね、上の子は今もう21なんですけど、一番下の子まだ、10歳なんで、この子を置いてはね、私やっぱね、ちょっと倒れてられないっていう思いと、あとね、やっぱもう一つは、自分の人生ってこれで終わりなの？っていうのが大きかった。何もしてないよって、何もしてない、ただ結婚して子育てして、子育てがはい終わりよっていう時に具合悪くなって寝込んじゃうの。そういうね、いろんな思いの葛藤の中で、たまたまね、携帯を見た時に、そのメック食、糖質制限、ケトン体っていうのを見まして、本屋に行ってネットで全部調べて、理屈を入れたんですよ、自分の中に。絶対途中でやめないためにも。なるほど、先にね、そう、もうそういう本をじゃあしっかり読んで、頭に叩き込んで、で人生最後のダイエット、私は薬を使わずに糖尿病も治す、ダイエットもする、ただね、その当時に血圧が230以上ありましたから、高圧剤だけはね、やっぱ飲まないわけにはいかずに飲んでたんですけど、今はもうほとんど飲まない状態で、血圧は120まで落とせました。もうやっぱこう食事、口からするものがとても大事ということなんですね。ちなみにですね、私とかもね、こうメック食とかね、ケトンとかね、聞いたことはあるんですけど、私自身もね、ちょっとはこう実践もしたことがあるかなっていうね感じではあるんですけど、多分もう聞いてるね、リスナーの皆さんは、知らない方も多いかなとは思うんですけど、こうメック食を入り口に、ケトン体質にっていう、そこだけ聞いてもちょっと実はよくわからないんですけど、それってどういうことなんですか？普段人間ってご飯とかを食べるじゃないですか、ご飯はイコール甘くはないけど糖質の塊なんですよ、ジュースでもね、ケーキでも、でそういうのを食べてると、人間の体っていうのはブドウ糖体質になってるんですね。で糖質を全部切ることによって、体がケトン体っていう体に変わるんですよ。体質がケトン体に変わる。
でそうなると今度の体脂肪を燃やすしやすくなるとか、うん、免疫力が上がるとか、うんうんうん、例えばさっき言ったの私の子宮筋腫もそうなんですけれども、はい、筋腫とかがん細胞っていうのが糖質を餌に大きくなると言われてるんですね、はい、だからその糖質さえ取らなければ、うん、それはもう餌がなくなるわけですから育つことができなくなるわけですよ、うん、だからがんの方とか糖尿病の方は全部こう糖分がダメって言われるんですね。そうなんです。でね、もう一つ、まあね、身近な話とすると、21歳の私の長男がですね、はい、背中一面に、ね、ニキビがあったんですよ。で私と一緒に糖質制限をすることで、はい、何回も病院に通ってたんですね、皮膚科に、うんうん、でもねそのニキビがきれいに全部なくなりましたから。へ、食生活で皮膚科に通っても改善 してなかった。薬を使ってる間は治ったんですけど、薬がなくなるとまた全部吹き出る。なるほど、うん、すごいですね。それさえも治ったんですね。あとね、うちの主人はね、股関節と肩こりがすごかったんですけど、それも全部治りましたね、糖質制限で。へ、糖質のいたずらだったみたい。へ、あれですよ、ちょっとね、今ここでツイキャスを見てみるとたくさんのコメントが入ってますので、ちょっとご紹介させていただきたいんですけど、はい、カズマさんからはお茶を、はい、いただいてます。ありがとうございます。イーサーさんですね。チェッカーズ、自分も昭和だからチェッカーズはストライクですということでね、来てますね。そしてユミコさんからはですね、はい、日賀さん素敵なご縁ありがとうございます。若江さん、日賀さん素敵なご縁ありがとうございますということで来てますね。そしてナオコさん、聞いとるばーいっていう英語藤井さんですかね。あ、藤井さん、はい、フェイスブック入ってましたよ。あ、本当ですか、はい、聞いとるばーいと入ってますよ。はい、そしてまた、イーサーさん、糖質制限って効果あるんですねっていうことですね。はい、そういう感じでもたくさん、あとですね、イーサーさん、自分もトイレが近くて小村帰りなどあったりしてます。糖質制限してみようかなということでありますよ。病院も紹介しますから、はい、後ほどちょっと沖縄県内の病院も全部紹介しましょうね。県外の方ですね。県内沖縄県内で糖質制限の推進している病院がね、4カ所ぐらいあるんですよ。ぜひそちらの方も私の方を今日紹介しますので、なるほど、はい、県内とですね、またね、今日聞いてらっしゃる方は県外の方も、はい、いらっしゃるんですよ。多分、ね、藤井さんがね県外だと思います。はい、イーサーさんも県外ですよね。あ、そうなんだ。はい、ありがとうございます。もうたくさんのコメントありがとうございます。はい、皆さんね、楽しみに聞いてくださってるようなのでね、直子さん。ありがたいですね、本当にね、はい、で実際にですね、私ばっかり質問してるね、まつりちゃんからの、はい、質問もあると思うんですけど、今のこと、このケトン体とこの メック制限、メック食ですね、メック食、失礼しました、はい、メック食、糖質制限のことを、はい、おさらいいただきながらまた聞きたいなと、はい、思ってます。はい、お願いします。ずっと喋ってますから私。いやいや、もう今日たくさん聞きたいですよ。1時間じゃ済みませんから。時間がもっと聞きたい。そうですよね、はいはい、もう今日聞けるところは全部聞いちゃおうっていうね。大丈夫です。はい、はい、糖質制限の部分の、はい、じゃあですね、実際にどういう内容か、どういう内容かっていうことですけど、はい、はい、お願いします。どういう内容か、レシピかな。あ、そうです、一応メック食はもう一度確認なんですけど、うん、はい、さっきちょっとお話しした時に聞いたのが、このお肉と、はい、うん、チーズとエッグの頭文字を取ったメック、うんうん、そう、メック食の M がミート、 M がミートで、メックん、次なんだっけ、エッグで、卵ですよね。あ、卵。で、C がチーズという形で、これが入り口になる。そう、肉、卵、チーズをですね、うん、はい、入り口に、はい、私はね、この2週間からだいたい3週間ぐらい、うん、完全にね、もう98キロまで体重があると糖質中毒者なんですよ。うん、で、糖質中毒っていうのは糖質をこう食べるじゃないですか。うん、で、例えば食べ終わってもまた糖質が食べれるんですよ。うん、頭がね、糖質を取ってくれ、糖質を取ってくれって、もう糖質中毒っていう状態まで陥ってて、で、このメック食を見た時にですね、とりあえずこの糖質中毒を脱出しないとダイエットまで持っていけないんですよ。で、私はこの2週間このメック食っていうのをしっかりとって、体の体質改善を全部して、で、この1年間苦しんだ糖尿病のような症状を、このね、たった 2,3 週間の間で全部改善されたんですよ。へー、
でね、残念ながらメック食では私ね1ヶ月ね 1.5 キロぐらいしか落ちなかったの。でもね長男は一緒にやってて、1ヶ月で8キロ痩せたんですよ。だからすぐ出ることを、私みたいに何度もリバウンドして代謝が悪い人っていうのはやっぱりちょっと落ちづらくて、ただなんでね、この炭水化物を全く取らなかった時にやっぱちょっと我慢な時期があるんですけど、我慢できたかって言ったら、この 2,3 週間でこのすんごい苦しんでたこの糖尿病の症状から解放されたって思った時に、これ糖質制限やっぱいけるよ、間違いない。苦しんでた症状っていうのは具体的にはこうさっき最初にお話ししてくださったトイレ、夜中のトイレとか異常な喉の渇きとか、あと生理痛、逆流性食道炎で、足がもう粘土みたいな形になってましたから、押すと戻って、もう妊娠中読書によくある症状、むくみですよね、押すと戻ってこないとか、そういった症状が、むくみとごめんなさい血圧だけはねちょっと時間かかったんですよ。なるほど。でもそれ以外の症状は、ほぼ 2,3 週間で、で生理はだいたいこの1ヶ月ぐらい、糖質制限始めて1ヶ月後に来たんですけど、その時にあ治ってるっていうのを実感できたっていう感じですね。こんなに逆に言えば短期間でそれがもう改善を感じられたわけですね。そうなんですよ、すごいね。でそこからじゃ入っての、さっきの ケトンっていうケトン体ですね、はい、っていうのはちょっと何が違うんでしょうか。何が違う、要はブドウ体質、ブドウ体質からブドウ糖、ね、そうですね、ケトン体質に、要はメック食を続けることで体質が変わっていくってことなんですね。ケトン体っていうよりかは、はい、とにかくその糖尿病自体が糖質過剰、はい、肩によるものですから、はい、糖質さえ取らなければ、うん、それは結局良くなるわけですね。症状はね、で糖質を取らなければ体が自然にケトン体になるっていう形ですから、あ、なるほど。で、ケトン体質になった時には、じゃあ症状も改善されて、こう風邪もひかないような、もう健康な体になってるっていう、そういうことなんですかね。そうなんですね。ね、糖質制限をしてケトン体になった時ってね、体がねハイブリッド化するんですよ。例えばハイブリッド化かっこいいでしょ。いいですね、今流行りですから。はい、例えば朝ね、私たちは糖質制限とかねやってる人たちって朝ねコーヒーの中にねバターを入れるんですよ。美味しいの、バターコーヒー美味しいの。美味しいのかな。美味しいんですよ。本当、美味しいの。ちょっとやってみる、やってみるから、ね、一番ねこのお医者さんたちが私たちに言うのは、とにかく動物性の脂質を取りなさいっていうんですね。だからよく糖質制限やってね間違ったダイエットされるのは、ベジタリアン、野菜を食べちゃう人がいっぱいいるんですよ。はい、そうすると栄養失調になって体がどんどん綺麗に痩せない。私が1年で35キロ痩せた時にシワができずに痩せれたっていうのは、この動物性の脂質をきちんと取りながら、動物性のこのタンパク質を取りながらのダイエットだったんで、このシワができないとか、お腹のたるみがなくなったとか、っていうのがあるんですね。なるほどですね。ハイブリッドっていうのが、その朝コーヒー飲んだら、もう1時2時ぐらいまで何も食べなくても体が動くの。畑仕事もできるんです。そのコーヒーバター、バターコーヒー、バターコーヒー逆バターコーヒーでお昼過ぎまでもういけちゃうっていう、時にはね、たまにふーって思った時には3時ぐらいまで何も食べてなかったと思う時があるの。つい食欲がない時にコーヒーだけで済ませる方とかは、ぜひそれを実践するといいということですね。動物性の脂質だからね、おやつにね、よくね、私バター食べたり、ラードチョコを作るんです。ラードチョコなんですか？美味しいんだから。何ですかそれ？ラードに、ココアとピュアココアって糖質が少ないのがあるんですよ。はいはい、それにあと生クリームを入れて、あとラカントを入れるんですね。で混ぜるの。で混ぜて冷蔵庫に入れたら出来上がるのがラードチョコです。あ、でレシピバラしちゃった。すごい。ちなみにそういったこうレシピっていうのは。はい、どこに行けばどうすれば分かるんですか？そうですね、基本的にお料理教室に来てくれた人たちにはレシピをお教えしてます。あ、なるほど。それで、あと私の比嘉直子のフェイスブックとかに入っていただきますと、糖質制限の料理を作ったものとかを並べますから、そこで質問をしていただいたりとかすれば、はい、お答えできる範囲で全部レシピをお答えしてます。なるほど、はい、ありがとうございます。いや、ありがたいですね。素敵なレシピも今ご紹介いただいて、ね、なんか作ってみたいよね。ね、本当ぜひね。
はい、じゃあですね、またここでちょっとね、曲を一曲紹介したいと思うんですけど、はい、今度はですね、直子さんのね、はい、リクエストですよね。そうです、はい、これ、EXILE の淳と愛の曲、はい、ノーモアという曲ですけど、ね、このリクエストしたなんかこう、そう、あのね、あの、もともと EXILE の淳が好きだったんですよ。あ、そう、はい、今はちょっともう飽きてたんですけどねでもね、そのね、この歌詞の中にね、うん、あのね、諦めるのはだったかな、うん、まだ少し早すぎるっていう、そのね、フレーズが私すごく好きで、はい、あ、自分の人生まだ諦めちゃいけないんだよって、このね、これをね、乗り越えなきゃいけないんだよっていうね、そのね、そのね、歌詞がすごく好きで、何回も何回もその曲を聴いて、ちょっと自分で励まして、アツシに恋をしてみたりとかして、すごい。でもね、ナオさん、このラジオでね、ここで歌ったから初めてですよ、もう一曲歌えますかいやいや、あの、曲いっちゃっていいですかはい、ということでね、じゃあこれを聴いて、ね、ナオコさんはね、うん、もう頑張ってきたというね、はい、曲で、じゃあナオコさんから紹介ください。はい、EXILE アツシ、プラス I、ワンモアです、どうぞ。はい、ありがとうございます。なんかね、今実は曲名間違って紹介しちゃったということでね、すみません、はい、あのノーモアですね、はい、なんかワンモアって、ね、なんかワンモアってあったよねエーデルワイス、あ、違うか、しかもね、いきなり私振っちゃったからねじゃあナオコさんみたいな感じでね、はい、ということでね、はい、ノーモアお聞き、いただきました。はい、ナオコさんもね、あっという間にどんどん時間が過ぎちゃってね、すごい早いですよね。早いですね。はい、ちょっとね、まだあのギリギリまでいろいろお話を伺いたいと思ってるんですけども、うんはい、早速いいですか。どうぞ。はい、ね、まあ、先ほどからいろんな、ね、お話を伺っていて、うん、まあ、忙しい方でも、はい、こう続けていける、はい、この糖質制限を続けていける、はい、なんかコツとかってありますか。ありますよ、はい、あのね、糖質制限って基本的に、あの、私がやってるのは肉食なんですね、うん、はい、で、例えばもう忙しくて作れなかったら、はい、例えばコンビニに行って、あの、チキンとかフランクフルトとかでもいいんですよ、はい、うん、なるほど。例えば、あの、よく小倉クリニックの渡辺先生が言うのが、うん、卵と、うん、ポークとチーズを挟んで、海苔で挟んで食べてもいいんだよ、とか。それも要は、あの、加工品はね、あんま食べ過ぎるとあれなんですけれども、あの、忙しい方とかはコンビニとかでも全然普通にスーパーのお惣菜の中でお肉多少の衣ぐらいは大丈夫なんですよ。だいたい糖質が、ね、大人だったら40から60ぐらいは取ってもいいよって先生たち言ってますので、あの、その辺を、あの、カロリー、あの、糖質コントロールをすれば、あの、できます。なるほど。忙しいからいっぱいなんか手をこんなもの作らなきゃっていうわけじゃなくて、うん、糖質制限ってすごい簡単にできる料理いっぱいありますので、うん、はい、普通のおやつよりもよっぽど簡単なんじゃないかなっていう、なるほどね。じゃあ、もうそういう感じで、うん、あの、まあ、長く続けていくためには、うん、まあ、ちょっとそういった、はい、あの、コンビニもね、たまには使いながら、うん、それこそね、居酒屋メニューなんかね、うん、あの、糖質制限のメニューいっぱいですよ。そうですね、お肉とかね、チーズとかね、はい、うん、だから、あの、お酒も飲んでいいって言われてますから、うんうん、はい、あの、糖質ゼロのとかね、うんうん、あとハイボールとかね、うんうん、あの、蒸留酒もいいので泡盛も全然 OK ですし、あの、気軽に結構できたりとかしますので、ただ一つちょっと注意したいのは、糖質制限をされる前に、あの、そういった糖質制限を推進されているお医者様のところには一回行って、うん、あの、今の現状の体とかを見てもらった方がいいですね。なるほど。やっぱりこう、合う体合わない体っていうのもあるんですか ね。ほとんどの方は大丈夫なんですが、うん、やっぱ何かの疾患を持たれている方っていうのは、うん、その動物性のタンパク質のグラムとかも出てきますから、あの、しっかりとお医者さんに行って、うん、血液検査なり、うん、今持ってるその疾患なりを、あの、説明してもらって、うん、あの、かかられた方がより安全に正しくできると思います。なるほど、はい、まあ、ちなみに、はい、この県内で、はい、このこういった糖質制限を、はい、まあ、推進されている先生方っていうのは、はい、まあ、先ほどの、ね、お話で小倉クリニックの先生渡辺先生というお話もされてましたけども、はい、他に、あの、いらっしゃるんですか。はい、あのね、西原町のゆいゆいクリニックって言いまして、うん、はい、アダニア先生が院長なんですが、はい、糖質制限をやってます、はい、それと
北谷町の町田クリニックの町田委員長、外科医なんですけれども、はい、あの病院に行っていただければ糖質制限、ダイエット外来の方も見てもらえますのでやってます、はい、あと南部特殊会病院、はい、中部特殊会病院の方に、はい、あの今西康継先生っていう先生がいます、はい、この先生も糖質制限の、まあ、糖尿病とかね、あのダイエットとかそういうのも全て見てもらってます。そしてメック食を考案されました、はい、小倉クリニック委員長の渡辺先生も、はい、もう糖質制限ね、はい、メック食の代表者と言ってもいいぐらいなんですけれども、はい、あのやってあのきちんとそういった指示をしてあのやってもらいますので、糖質制限などをされる場合はですね、必ずあの私のおすすめとしますので、あの病院に行ってからやってもらいたいなと思います。なるほど。じゃあまずは、うん、そういったあのまずは病院で一回、はい、まあ、診断を受けて、はい、まあ、こう自分がこういった糖質制限を、まあ、できる体かどうかも含め、はい、ご相談していただいて、はい、まあ、それから進めると、はい、健康な方は、ね、大丈夫なんで、うん、あとね、もう一つ、八重瀬町のですね、はい、空の 森クリニックって言って、うん、まあ、不妊治療とかね、うん、あの病院なんですけれども、うん、はい、こちらの方でも不妊治療にちなみながら絡みながら糖質制限 の形であのやってもらってますので、こちらの病院もおすすめいたします。はい、なるほどですね、ありがとうございます。ちなみに、はい、県外とかでもあるんですか？はい、県外もありますよ、はい、県外もあるんですけどね、うん、あのごめんなさい、詳しいのちょっと今日調べてきてないので、はい、ただまあ、あの宗田、あの千葉県にありますね、宗田マタニティクリニックっていうところでも、まあ、この宗田先生自体がですね、あの糖尿病2型のやつはね、俺のところに来いぐらいの、ね、勢いで、ただあのマタニティクリニックですから男の人行きづらいだろうなと思いながらなるほど、あの直子さん、すみません、はい、一つこの理論を少し入り口として入りたい書籍などで、はい、あの触れたいっていう方がいる場合には、はい、どの先生の本が特におすすめですか？ね、今回ですね、はい、ピュア社の方から、はい、糖質制限がすごい血糖体生活っていうね、うん、あのムック本が出たんですね、この一つの本でですね、あの10人のドクターが載ってます。小児科、内科、歯科医、あとまあ塾の先生もいますし、マタニティクリックもね、あの産婦人科の先生もいますし、あとね、外科医の先生もいますし、あのこういう先生が10人揃って一冊の本を仕上げてる、あの糖質制限がすごい、ケトン体生活だったかな、うん、名前の本があります、うん、でこれを、ね、一冊読んでいただければ、あの大体入り口がつかめてきますので、うん、そこから自分が選びたい糖質制限でも、うん、いろんなのやり方、うん、あの用途によって違うんですよ、はい、ダイエットだったり、例えば糖尿を治したいとか、うん、がんを治したいとか、うん、そうですよね、そう、でそういうのもあのその入り口はそのムック本 その本で十分あの理解できると思いますので、はいはい、そちらをまず手にされた方がいいと思います。ありがとうございます、あとね、はい、子供のことに関しては三島先生 、うん、あの本も今回新しく出てますので、糖質制限で子供、糖質制限で子供を救うだったかな、はい、っていう題名の本で、この多動症とかですね、あの学習障害の子たちを救ったエビデンスもいっぱい載ってる本ですので、はい、あとね、もう一個言ってもいい？はい、あのね、お願いします、はい、ケトン体で人類を救うっていう本も、あの胸のマタニティクリニックの先生が出されてます、はい、あと糖質制限の方に関しては今西先生もダイエット本を出してますので、あの確認していただければ、はい、まあ、ネットとかでも全部買えますので、はいはい、あとね、純駆動さんにもね、このムック本はいっぱいあるんですよ、はい、今回平積みにしてもらいました、全部完売になったので、はい、早速探してみます、はい、なるほど、じゃあそこに行けば、ね、じゃあまず入り口となる本が、うん、本と出会えるということですね、はい、その本が一番入り口としては合ってると思います、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はいはい、あっという間な、もう時間なんですけど、直子さん、あ、そうだ、最後にね、もう一度ね、はい、あのご案内していただいてもいいですか？はい、映ってますよ、はい、これね、ここ、糖質制限がすごい、血糖体、もうちょっとずれてるかな、こっちが、あ、こんな感じです、はい、はい、この本です、この本です、はい、この本が、はい、あの純駆動さんにもちょっと平積みでいっぱいありますので、はい、今ですね、ちょうどツイキャスをご覧いただいている方は、うん、ね、ちょっとちょうど ね、このチラシが、はい、見れる感じなんですけども、はい、あのこのね、あの今回、あのせっかく、あのなかなかね、こういった講演会っていうのをね、県外の先生が来てやってもらえるっていうのは難しいもので、やっぱね、あの理屈続きじゃないところもありますし、で今回あの沖縄、あ、国立劇場沖縄630人のお客様をあの
出迎えられるような形になってまして、はい、あの素晴らしい講演会ができますので、はい、あのぜひ皆さん、あの大切な方、例えば今隣に自分、ね、こういう疾患を持ってるんだよ、はい、痩せたいって言ってる人がいるんだよっていう人がいたら、ぜひあの声をかけてですね、まずは知識を入れてほしいなと、うんね、勉強していただいて、あの必ずできますから。なるほどね、野菜農家の私ができたんですから、うん、皆さんできるんです。いや本当はね、ありがたいお話だったんですけど、もう一度7月30日で、はい、え場所はどちらですか、はい、7月30日、午前11時半開場、12時開演、国立劇場沖縄、浦添市の方であっております、はい、でチケット販売の方がですね、国立劇場沖縄、純空堂那覇店、町田クリニック、うん、ゆいゆい内科クリニック、空の森クリニック、南部特殊会病院の売店の方で、チケットの方の販売をしております、はい、でもしわからないとかちょっとチケットが買いづらいという時はですね、090-4470-1330、 もう一度言います、 090-4470-1330、朝の10時から夕方の5時までですね、講演会の受付の電話になっておりますので、こちらの方でお問い合わせいただければ、私比嘉直子が電話取りますので。です、ね、ちなみに直子さん、こちらのおいくらになるんですか、チケットは。はい、チケットの方はですね、お一人様2000円になっております。はい、はい、ということでですね、あのぜひまたあのご連絡いただければと思います。直子さんが電話を取ってくださるそうですよ、はい、元気よく取ります。はい、直子さん今日ね、はい、ありがとうございました。またね、ぜひあのいろんなね、第2弾第3弾とね、お話伺えたらと思います。呼んでください。はい、今日はどうもありがとうございました。さよなら。あっという間ですね。特別じゃない、英雄じゃない、みんなの上には空がある。はい、すいません、あっという間ですねっていう声が今入ってしまったと思いますけど、はい、本当にあのあっという間の時間でした、もう今日はですね、またあの番組の感想などがありましたら、ぜひメールなどいただきたいと思います。メールアドレスは数字で 780@fmnaha.jp 780@fmnaha.jp です。お待ちしています。また今日の放送はこの後 YouTube でアップいたします。YouTube から高知和歌江で検索いただけると視聴することができます。そしてこれまでの放送も合わせてご覧いただけますので、今日途中からしか聞けなかったという方ですね、ぜひ聞いていただきたいと思います。次回は6月21日水曜日の、午後2時からの生放送になります。次回は、上間天ぷらの代表の方に、ゲストにいただい、お越しいただくことになってます。この番組は輝く未来をお約束、不動産の有限会社エナジーと、健康づくりのパートナーイオン那覇隣宮城整骨院、ヒーリングアロマ沖縄の提供でお送りしました。はい、今日も本当楽しい時間でした。今日はありがとうございました。はい、皆さんもまた元気いっぱいこの1週間過ごしていきましょう。それでは来週またね